君が好きだと叫びたい。明日を変えてみよう。凍りついてく時をぶち壊したい。君が好きだと叫びたい。勇気で踏み出そう。この熱い想いを受け止めてほしい。ざわめいたフロアに賑わうテーブル越し、何気ない君の視線に酔いしれ、恋をしているようで踊らされてるような高鳴る鼓動にもう嘘はつけない。いつになれば変わる